こんちゃおーす。中までたっぷり、チャーです。マリオメーカー、やっていきましょう。コナさんの、ついに8面ですね。多分これラストなんじゃないかな。8の4で終わりだと思います。あ、ほら、エンドって書いてあるもん。じゃあ楽しんでいきましょうかね。ブルーベリーシティ、襲われた街。襲ったのはクッパ軍団だろうな。クリア率が下がるね。10% 以下になるのか。お、スクロールなのね。これ上から降ってきますね。さては。確かに襲われてんな。なるほどね。バツ印のとこにボム兵が降ってくるっぽいですね。あんまり先行していくと、死ぬかも。しかもピンポイントで、あれなんだね。爆発するようにちゃんと設計されてんだな。おお、すげえ。こんな使い方があるんだ。へえ、すげえな。上行ける?行けそうな気がする。あ、シャダ。調子乗ってたら。この大砲、美味しそうだな。うわー、マジか。行けそうだなー。でもちょっときついかなーって感じですね。さあ、さっき死んだのはここですね。ある程度先行していこうとすると、うまいこと当たるような感じになってるのか。あ、これは上ですね。入ります。中間。ちゃんと取れるようになってる。すげえ。これは踏んでいけ?ちゃんと順番にはなってますね。あオッケー。いつもの軽い気持ちでコナさんのコスやと死ぬな、これな。オッケー。あぶね。ここで道ができるんですね。これは難易度下がるわな。難易度下がるわ。これは下がるよね。今度は道ができると。ちょっとね、今まで通り、コナさんのコース遊ぼうとなるとちょっとこれは難易度下がりますね。難易度下がるじゃない、簡単にはクリアできないですよね。一気に難易度が上がって難しくなってます。やべ、くれた。普通にミスっちゃう。あんまはしゃいでいくと、これは中に入らないとダメだ。オッケー。反応していこう。おお、クレーンいっちまった。やっぱダメだね。ちゃんとご飯食べてからやんないと頭が回んない気がするわ。ご飯って大事な。ほっ。なんかある。絶対なんかある。はい。よいしょ。よっしゃ。ドーン。わー。一アップだ。はい。ステージ1へお疲れ様でした。暗闇の館、ダークドメインかな?洗濯機の音入ってたかも。ステージ1。生活音がもろ入ってたかもしれません。ほんと何でも拾っちゃうから、このマイク。仕事ができる子なのかできない子なのか、よくわからんです。おー、これでいけそう。普通に届かないか。初代のチョロップ可愛くない。オッケー。はい。おっと、取ってそこ食らっちゃうね。意味がねえよな。コインか。ここは大丈夫ですね。暗闇の館か。はい。これ入れるんだな、多分。オッケー。なんかあるんだ。わー !1 アップかよ。あまり対価がよろしくなかったですね。おぶね。なんか、あ、でもギリギリ届く。わー
うわー、ここで中間ですね。ということは鍵をゲットしてこないと。ファイヤー。ドアがここに繋がってて、ここにありますよっていうサインがあって、左穴もなくて、おー、オッケーオッケー、テレサに攻められながら上にどんどん上がっていかないといけないけど、ここにはほっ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 、よいしょ、オッケー、まず赤コイン1枚ゲット。ここに帰ってきて、また中間で、また中間、これコナさん大変だったんじゃないの、クリアチェック数の3回はやんないとダメだもんね、これね。4回、ん？これこの場合の中間ってどうなるんだろうね。相当厄介なんじゃない？とりあえず。あぶね。この次。うわー、食らっちゃったか。ここで食らっちゃったのは痛いんじゃない？大丈夫？おー、よかった、帰ってこれた。これどうすんのな、本当に2箇所作っちゃってこんだけ土管とか入るんだから相当時間かかったんじゃねえか。とりあえずテレサの動きを封じて、封じちゃって、これなんか一方、おっと、ん？踏むと今度は当たるよな。ギリギリ当たる。うわ、きつ。オッケー、神。オッケー、耐え忍んだ。神がいた。でもこれきついな。あー、抜けなかった。オッケー、ここ耐えれたの大きいですね。オッケー、耐えれた。ここはもうほとんど被弾ありきだもんな。うまくなんか立ち回ったな。さっきとは全然違うぞ。ちゃんと道ができてやがる。なんだなんだ。あれか、P 押すタイミングを間違ったからか。ん？右？ん？もうなんかもう一手来たよ。そっか、復活したんだ。でも、わかんねえや。なんかありそうな気するけど、ごめん、わかんなかった、全然。ただいま。さあ、ようやく先に進めますね。2面投げ。粉さん力入ってんな。さすが最終ステージ。オッケー。ここら辺のブロックの置き方には多分意味があるんでしょうね。ステージ3、8-3、林工場。フォービドゥンってさ、忘れられたとか失われたっていう感じの意味合いの方が強いですよね。封印されし記憶で、よく覚えてる。フォービデンメモリーだからね。あぶね、食らった。今日回線良くねえんだよな。急に回線良くねえんだよ。何なんだろう。これ絶対キノコ類入ってるよね。あえて取らないで行ってみようか。イケメンになろう、ここで。よいしょ。なかなか厄介ですね。次は底が出てきて、おっと、急に加速。ブロスが身投げを図り、そしてキノコ。なるほど、なかなか厄介だな。はい、食った。こいつ倒しとこう。なるほど、これ難しいよな。さだ
さだまさし、マーシー。マーシーはちげえわ。それは田代まさしだわ。危ねえ危ねえ危ねえ。これはちょうど終わった瞬間に行かないといけないやつだ。オーケー。中間。よかった。ここにまた帰ってきそうですね。と、ぽい、こういうやつは得意。あ、しちゃった。あーん。さあ、胴に入って。これはあれだね。右左、右左と行かなきゃいけないんですね。はい。はい。おー、すげえ。左行って。右行って。しゃがんで。降ってきて。左行って。上からもガリガリが来んのか。あ、やべ。さあ、なんかスピン出ちゃうんだよな。危ねえ。セーフ。ちょっとスピンで狂わされてるよな。ここで待機しろと。危ねえ、今のセーフ？うわっ！しまったー、ガリガリかわすことに意識を。ほら。待ってて大丈夫だったんだ。むしろこれでちょうどいい感じになるんだ。あのパックン厄介だな。ちょうど穴が開いてますね。オッケーオッケー。うわぁ、あれは落下しねえのか。お、クッパ戦か？お、クッパはいねえんだ。クッパ不在。砦が作られてますね、ブロックでね。パスタ用のあれに見える。パスタのあれにも見えますけど。さあ、ついに、ラスト。これあれかな？姫が囚われてる設定になってるのかな？決戦クッパ城。行くぜ、ぬるりと。ここにキノコ。ここはコイン。なんかクッパ城って感じするよな。マグマと土管があるだけで、だいぶクッパ城って感じするわ。上下上下やつだね。あ、雲が、新たに雲が。これ結構急がないとやばいっすよ。雲のスタートが早かったからね。早くも、ビタミン B1 が剥がされてしまったけど。うわー好きだな、イチャップ。俺は好きだよ、イチャップ。ここで中間ゲット。はい。食らっちゃった。お、クッパだ。この狭い中、しかもバブル付きだ。ジャンプで飛び越えられそう。オッケー。うわーい。まずは、あれですね。これ多分中間のボスだね。また中間。まだ続くね、これはね。ん？なんすか？今度は本当のクッパだね。デカクッパだな、多分。左から食うのか。左から食うと歩くの早いんだよな。結構先行して逃げないと。あぶね。オッケー。お、キノコ補充ありがたい。中に乗っていくのかな。来た。だからバブルがいるぞ。クッパ一旦いなくなってくれたかな？おお、上から降ってくるのか。さらに。オッケー。おっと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 。行っちゃったけど大丈夫なのかこれ。あ、作ってくれそう。オッケー。で、右上進み。また作ってくれんのかな？はよ。オッケー。道ができる。これはダメ。危ない。ここで道がなくなってクッパがざまー。MQ。さあ、また土管に入りまして。うわー。
わー、これはエンドロールですね。うわー、やったー、お疲れ様でした。コナさんもありがとうございました。お疲れ様でした。いやーこれすげえって、32コースも作ったんでしょ。すげえよなー。じゃあ最初からちょっと見ていきましょう。全てはここから始まったんだね。すげえよなー。この時のクリア率はほぼ半分ですね、 50%。 こっからじわりじわりと下がっていくんだよね。ステージが難しくなっていくんですよね。これをさ、途中に他のコースを挟まないんだよ、コナさん。ずーっとこのね、続きを作ってるんだよ。この、あ、俺、2面やってない？あ、1問やったけどあれなんだ。時間が空いちゃったから、クリアしたフラッグがなくなっちゃってますね。これをさ、ずーっと作り続けるんだよね。それがすごいよね。やっぱ途中で空きとかが絶対来ると思うんですよね。で、別のコース作ってみたいなとか思うと思うんだけどね。そこをストレートにずーっとこの1面から8面まで作り続ける精神力精神力すげーよなー。これは本当見習いたいですね。1面から8面まで楽しませていただきました。ありがとうございました。では今回の動画はここで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。お疲れ様でした。うおっ、うおっ、うわっ、うわっ、うわっ、すげえ、そんなクッパのファイヤーの吐き方あんの？